はい、金太郎チャンネル始まりました。皆さんおはようございます。本日はね、タコ釣り解禁して3日目ということで、1日目2日目はね、雰囲気ありありのね、大爆釣で、まあいい人ね、40杯ぐらい、釣ってたんで、今日も期待してね、船長頑張りたいと思います。今回の動画もよかったら最後まで見てってください。ぜひ 38m、 今 0.6 やね、 0.6 ノートで流れてます。まあ一緒ですけどね。よし、そう、テンション緩めたらバレるからね、ずっと巻き続けてよ。ロットル思うわ。オッケー、手巻きで巻いてきて。オッケー。よいしょ。かわいらしい。はい。なかたまっておんねんな、これ。タコちゃん。オッケー、巻いて巻いて。オッケー、オッケー。よっしゃ。はい。ナイス、ナイス、タコやった初初はい、やりました。オッケー、練習好きや。ストップもなかったね。 100g です。え、バレた。あ、タコさんが来ます。あ、今日はこ、うわお、小高い。可愛い。ありがとうございます。はい。お、またやりました。今日釣れんな。釣れますね。3回ぐらいあったな、原ちゃんよ。こっちもあったで、ね、ダブルダコ2回ぐらいあった。だからもう今釣れてないっちゃ釣れてないんやろな。そんな取り合いするぐらいやからな。餌がないんやろか。あ。ナイス。牛抱いてるけど。牛抱いてるけど。ナイス。隣とお祭り？これ大丈夫だ。いける？牛じゃないことに。微妙もの。どうでしょう。あー、ほんまにライン一本や一本や。あれだ。オッケー。ナイスナイス。石抱いてなかったな。400ぐらい。400ぐらい。ちょっと控え。オッケー。400ぐらいね。おーい。何匹目？3匹目。3匹目。今一気にいっとかな、釣れないようになるで。今いっとかな、なんで？よいしょ。お、Aサイズよ。これ。ナイス。軽い。よし。お祭り。オッケー。お祭り、後ろも。お祭りあんの。よいしょ。何匹目？これで5。5。すごいよ。よし。あとちっちゃいのかな。何匹目？5匹目。5匹目。マツケル。こまいの。逃げたかも。逃げたかわからん。それもアップしとくわ。そうそう。ついてるな。ついてる。オッケー。小さいな今日のやつ。こまい。おい。だから重いんや。黒
ず大きい。ごっつい馬力やね、やっぱこのリールね、すごい。大きい石、あ、マシマシ。重い。何匹目？5杯目。5杯目。ナイス。決めですか？え、3。小さいの多いな。今もう5杯ずっと人いっぱいおんのじゃん。うん。どうしようかな。こんな小さかった。小さいな。小さいです。はい。これで何匹目ですか。8。すげえやん。さあ、これ何匹目ですか。オッケー。あ、ちょっとマシや。マシマシ。ナイス。はい、まあこんな感じでね、ずっと、5月の1日解禁日からね、現在、5月のね、末まで、タコは今年ね、釣れ続けてくれています。ぜひね、この釣れているうちに国見丸にね、タコ釣り便遊びに来ていただければと思います。そしてね、この度、2隻体制になりましたので、お客様のご希望に応じていろんなね魚を追いかけていきたいなと思っております。今回もね、金太郎チャンネルを最後までご視聴いただきありがとうございました。またね、こんな感じで超過 Vlog アップしていきますので、ご視聴よろしくお願いします。